こんにちは。皆さんは成年後見制度、そしてこの制度を支える後見人がどのような事務を行うのかご存知でしょうか。日本は人生100年と言われる超高齢化社会を迎えています。そんな中、認知症になるなど、たとえ物事を判断する能力が衰えても、私たちが安心して自分らしい人生を送るために成年後見制度が果たす役割は大きくなっています。後見人は支援を必要とするご本人のためにどのような事務を行い、どのような点に気をつける必要があるのか、皆さんの中には後見人の活動に不安をお持ちの方もいらっしゃると思います。そこでお父様の後見人となった加山由紀子さんの様子を見ながら、後見人の事務と責任についてご一緒に考えていくことにいたしましょう。なお、これから流れる映像や解説は後見人に関するものですが、ご覧になる方の中には補佐人や補助人として活動をしていく方もいらっしゃるでしょう。補佐人や補助人もご本人の財産管理、生活や健康の維持、療養などに関する代理権が与えられている場合には後見人と共通する場合が多いので、後見人のことを補佐人や補助人と考えてご覧ください。申立人の加山由紀子さんは、お父さんの池田義郎さんの後見開始に伴い後見人に選任されました。これから加山さんは池田さんの後見人として活動していくことになりますので、まずはじめに後見人の事務と責任について、その概略を見ておきましょう。私は共働きである夫の徹と小学生の息子の隼人の3人で暮らしています。今回認知症の診断を受けている父の後見人に選任されました。母が長期入院になってから一人で暮らしている父の世話をするため、近所にある実家に弟と交代で様子を見に来ています。後見人の事務と責任についてはパンフレットを読んだり、申し立ての際に裁判所の方から説明を受けたりして、娘として父を支えることと後見人として父を支えることは違うということをある程度理解していました。でもいざ後見人に選任されると何から手をつけていいのか分からず不安がよぎりました。ドラマのように認知症などで物事に対して十分な判断ができなくなってしまった、こんな場合に支えてくれるのが成年後見制度です。成年後見制度は認知症、精神的な障害などによって物事を判断する能力が十分ではないご本人がご本人らしい生活を送れるように後見人が支援を行う制度です。後見人になるとどんな事務や役割があるんでしょうか。後見人はご本人の財産状況を把握し、収支の計画を立てて財産を管理します。また介護契約などご本人の生活を維持したり改善したりするための契約を結びます。具体的には後見人はご本人に代わって預金を下ろして入院費用を払ったり、介護施設への入所やデイサービスなどの契約を結んだりします。またご本人が結んだ不利な契約を取り消すこともできます。このような法律行為を行うことでご本人を支援します。
このように後見人の事務は財産の管理や契約などをご本人の代理で行うことで、ご本人を直接介護することとは異なりますのでご注意ください。後見人はご本人の意思を尊重し、その心身の状態や生活の状況に配慮して事務に当たることが大切です。また後見人は家庭裁判所に対し原則として1年に1回後見事務について報告し、家庭裁判所から必要に応じて指示を受けます。後見人はご本人がご本人らしく生活を送れるように財産の管理やさまざまな契約などを代理して行うのが主な事務なんですね。後見人はさまざまな事務を行うことになるため、不安に思われる方もいらっしゃると思います。家庭裁判所の判断により、弁護士、司法書士や社会福祉士などの専門家が後見人の行う財産管理などの事務を監督する後見監督人として選任されている場合には、後見人は後見監督人に相談したり助言や指導を受けたりすることができます。また後見人に対する支援を行う市区町村や福祉関係の団体なども増えています。そちらに相談できる場合もあるので、後見人が一人で不安を抱え込む必要はありません。後見人の事務と責任は確かに大変な部分もあるかもしれませんが、ご本人が自分らしい人生を送れるように後見人の事務を一緒に学んでいきましょう。加山さんは後見人に選任された後、最初にどのような事務を行ったのでしょうか。その様子をご一緒に見てみましょう。申し立ての時に父の財産には株式や証券があり、仕組みがよくわからないものもあったので、少し不安がある旨を家庭裁判所に伝えていました。私が後見人に選ばれると同時に後見監督人が選ばれました。後見監督人は私が適切に後見事務を行うことができるよう相談に乗ってくれたり指導してくれたりする人だと聞きました。そこでまずは今後の事務の進め方などを確認するために後見監督人に会いに行きました。はじめまして、加山さん。後見監督人の吉岡です。頂戴します。加山と申します。よろしくお願いします。お願いします。どうぞ。はい、裁判所からまずは父の財産目録と1年間の収支の予定表が必要だと言われたので作ってみました。これが父の財産目録です。株式などについてはどのように記載するのかよくわからない部分もあったんですけど、そしてこれが、父の毎月の支払い関係を確認して収支の予定表を作ってみました。ちょっと通帳を拝見してもよろしいですか。はい、お願いします。失礼します。拝見しますね。なるほど。通帳を見ると収入として配当金がありますので、これを収支予定表に加えましょう。もう一つ、加山さんが申し立ての際に家庭裁判所に提出した書類は家庭裁判所の許可を得て拝見しましたが、それによると今後お父さんの生活状況が変わる可能性があるようですね。はい、現在は自宅なんですけども、今後は施設の入所も検討してます。もし施設に入るとなると入所費用が必要になりますし、はい、収支の予定も変わってきます。あとは初めは後見監督人と聞くと
何か私の不備をチェックされるというような怖いイメージを抱いていましたが、実際には私と一緒に父のことを第一に考えて専門家としての助言をしてもらうことができました。後見人は家庭裁判所から指示された期限までにご本人の財産を調査してその目録を作成します。合わせてご本人に関する収入と支出の予定を立てた収支予定表などを作成し、速やかに家庭裁判所に報告する必要があります。成年後見制度で後見監督人はどのような役割を担っているのでしょうか。ドラマの中で家庭裁判所により選任された後見監督人の吉岡さんが後見人の加山さんにアドバイスしているように、後見監督人は後見人が適切に後見事務を行っているかを監督し、適切な事務が行われるよう後見人に助言や指導を行ったり、後見人の相談に応じたりもします。後見監督人が選任されている場合には、後見人は作成したご本人の財産の目録などを後見監督人に提出し、その内容を確認してもらう必要があります。また、後見監督人の指示に従い、ご本人の生活状況や財産状況を記載した報告書などを定期的に後見監督人に提出する必要があります。すべてのケースで後見監督人が選任されることになるのでしょうか。必ずしもすべてのケースで後見監督人が選任されるわけではありません。家庭裁判所はご本人の心身の状態や財産の状況、解決すべき問題の有無やその内容、後見人候補者の職業、経歴やご本人との利害関係の有無などの事情を考慮して後見監督人を選任する必要があるかどうかを判断します。後見監督人が選任されるケースのほかに、親族の後見人だけが選ばれるケース、親族のほかに専門家がもう一人後見人に選ばれるケース、専門家だけが後見人に選ばれるケースなどもあります。また審判後の状況によってもその選任の形が見直されることがあります。なるほど。家庭裁判所は親族に限らず専門家を含めてご本人にとって最も適切と判断した人を後見人に選任し、ケースによって後見監督人も選任するということなんですよね。それでは後見事務上の留意点について確認しておきましょう。お父さんはご自宅での生活を希望されているんですね。そうなんです。父には自宅で生活を続けたい気持ちがあるようなんですが、母が入院してからは一人で買い物も行けないし、きちんと食事を取らなかったり薬を飲み忘れたりして、このまま一人暮らしを続けるのは難しいんじゃないかと。池田さん、今の生活はどうですか。あ、家の方がいいですか、よその方がいいですか。家の方がいいな。でもお父さん、一人での生活は大変じゃない。施設に入った方が身の回りのこともやってもらえるし快適に過ごせると思うよ。加山さん、お父さんのご意向を尊重することも大切ですよ。どうすればお父さんが自分らしい生活をしていただけるか、ゆっくりお話を聞いた上で本当に一人暮らしが難しいかどうか、ケアマネージャーの意見なども聞いてみましょう。はい、わかりました。後見監督人の吉岡さんのアドバイスにより、
父が父らしい生活を送れるように話をゆっくり聞いてみました。また父の主治医やケアマネージャーにも意見を聞いてみました。医師やケアマネージャーからは父が利用することができる介護サービスがあることを教えてもらいました。その結果、デイサービスなどの介護サービスを受けながら、私と弟が交代で様子を見に行けば、自宅で一人暮らしを続けることも可能であることが分かりました。父が利用できる介護サービスの説明を受けました。自宅で生活をしながら受けられるサービスにもたくさんのサービスやたくさんの事業所があって、決めるのが難しいですね。確かに迷いますよね。最終的にどのようなサービスを利用するかについては、後見人である加山さんの判断で決めていただくことになりますが、ケアマネージャーさんからは介護サービスの提案をしていただけるでしょうし、監督人の私からもアドバイスさせていただきますので、それらを踏まえてできるだけお父さんの希望が叶えられるように考えていきましょう。わかりました。皆さんの意見を参考によく考えて決めたいと思います。後見人はご本人の預貯金の払い戻しや株式の売却、病院・介護施設への入所契約や在宅サービスに関する契約などをご本人に代わって行います。このような事務を行うにあたっては、後見人は幅広い裁量権を有しています。ドラマのように自宅で暮らすこととするのか、その場合にご本人のためにどのような介護サービスを利用するのが良いのか、後見人としては悩むところですよね。そうですね。このドラマの事例のように、どの介護サービスを利用するかについては、周囲のアドバイスを踏まえて最終的に後見人が判断します。ただし判断にあたってはご本人の意思を尊重し、財産を維持するだけでなくご本人の利益のために財産を活用するという視点も取り入れて、どうしたらよいかを考えましょう。後見人が財産を使い込んで逮捕された記事が出てるわ。本人の財産と自分の財産を一緒にしてしまったのかしら。後見人がご本人の財産を管理する上でどのような点に気をつければよいのでしょうか。後見人はご本人の財産はあくまで他人の財産である意識を持ち、自分の財産と混同することなく区別して管理する必要があります。ご本人の財産はご本人の生活費や介護サービスの費用や医療費などのほか、ご本人が扶養している家族の生活費、後見事務に必要な経費などご本人に関することに支出してください。本人の金銭の管理にあたっては後見人個人の名義の口座ではなく、必ず後見人であることを明記した口座、またはご本人名義の口座で管理してください。なお、後見人がご本人に代わって預貯金の管理を行う場合には、金融機関に届け出をしますが、その際にご自身が後見人であることを証明する必要があります。法務局が発行する登記事項証明書などを提出することが多いようですが、後見人の身分を証明するために必要な書類をあらかじめ各金融機関に確認しておくと良いでしょう。金融機関での手続きなどでは後見人であることを証明する書類が必要になるんですよね。そして収支の状況を記録し、領収書がある場合には主だったものをノートに貼って保管するなど、家庭裁判所や後見監督人からいつ尋ねられても答えられるようにしてください。また、
後見人がご本人の財産を後見人自身の借金返済などに使用したり、リスクの高い金融商品などに投資したりすることは認められません。親族などに贈与・貸付をすることも、お年玉や結婚祝いなどご本人の意思やご本人の財産状況に照らして社会の一般的な考え方から相当と認められるものを除き、原則として認められません。他に後見人がしてはいけないことはどんなことがあるんでしょうか。後見人による不適切な行為のその他の例として、ご本人の財産を他人名義の口座で管理すること、財産目録や後見事務報告書を提出しないこと、家庭裁判所の指示に従わないことなども挙げられます。もし後見人が不適切な行為を行った場合はどうなるんでしょうか。もし後見人にこのような不適切な行為が見られた場合は、家庭裁判所は後見人から事情をお聞きします。状況によっては後見人を解任し、ご本人のために別の適切な後見人を選任する場合があります。後見人がご本人の財産を自分のために使うなどしてご本人に損害を与えた場合は、後見人を解任されるだけでなく、損害を賠償する民事上の責任を問われたり、業務上横領の罪などの刑事上の責任を問われたりすることがあります。後見人の皆さん、後見事務はご本人の利益となるように適切に行っていただきますようにお願いいたします。池田義郎さんの奥様、つまり加山さんのお母さんが急にお亡くなりになり、相続手続きが始まったようなんです。この場合はどうなるのでしょうか。ご覧ください。母が亡くなり、葬儀などを終えた後、母の相続手続きを行うことになりました。母の遺産分割に関しては、父、私、私の弟がそれぞれ相続人となります。父と後見人の私とは、遺産を分ける際に一方の取り分が多くなれば他方の取り分が少なくなり、利害が対立することから、遺産分割の話し合いでは後見監督人が父の代理人として協議をしました。その結果、父には法定相続分に相当する財産が確保されました。後見人は遺産分割ではご本人のためにどんな役割があるんでしょうか。ご本人が相続人となった場合、後見人が相続人でなければ、遺産分割では後見人がご本人の代理人として手続きを行います。遺産分割では、ご本人の意思など特別の事情がない場合には、ご本人の権利を守る観点から、原則として民法で定められている法定相続分に相当する財産を確保するようにしてください。ただし、遺産の中に借金などの負債が多く含まれている場合には、相続放棄などの手続きを検討する必要もあります。ご本人と後見人が共に相続人である場合には、遺産を分けるにあたって利害が対立する状況となります。このドラマの中では、後見監督人がご本人の代理人として加山さん、弟の正幸さんと遺産分割の話し合いを行いました。仮にご本人と後見人の利害が対立し、後見監督人が選任されていない場合には、遺産分割をするために家庭裁判所でご本人の特別代理人を選任する手続きが必要です。なお、相続人の間で意見がまとまらず、
遺産の分け方が決まらない場合には、家庭裁判所の遺産分割調停を利用することができます。後見人は遺産分割では、ご本人の代理人として法定相続分などの権利を確保する役割がありますが、ご本人と後見人が共に相続人の場合は利害が対立しますので注意が必要だということになりますね。無事に遺産分割の手続きも終了したようです。それによってご本人の預貯金が増えたようなんですが、遺産分割の手続きも無事終了したみたいですね。お疲れ様でした。適切に遺産が分割されたことを家庭裁判所に報告したところ、家庭裁判所から後見制度支援信託や後見制度支援預貯金の利用について話がありました。後見制度支援信託ですか。池田さんの財産の管理方法として後見制度支援信託あるいは後見制度支援預貯金を利用するのがふさわしいかもしれません。検討してみましょう。そういえば家庭裁判所で説明を聞いた記憶があります。後見制度支援信託、後見制度支援預貯金というのはどういうものなんでしょうか。後見人に適切に財産を管理していただくための一つの方法として、後見制度支援信託や後見制度支援預貯金が利用されています。後見制度支援信託や後見制度支援預貯金はご本人の財産のうち日常生活で必要な金銭のみ後見人が通常の預貯金口座などで管理し、通常使わない金銭は信託銀行などに信託したり特別な預貯金口座に預け入れたりする仕組みです。信託した財産や口座に預け入れた預貯金は後見人が自由に払い戻しや解約の手続きを行うことができず、これらの手続きを行う際にはあらかじめ家庭裁判所の発行する指示書が必要となります。この仕組みを利用することによって後見人は日常的な支払いに必要な金銭のみを管理することになり、財産管理の負担が軽減されます。ご本人のまとまった金額の財産を安全に管理でき、財産管理の負担が減るというメリットがある仕組みなんですね。ご本人のために急に多額の金銭が必要になることもありますので、家庭裁判所では指示書を迅速に発行するよう配慮しています。後見制度支援信託や後見制度支援預貯金などの利用にあたっては、一定期間後見監督人が関与する場合や専門家が2人目の後見人として追加的に選任され関与する場合があります。詳しい手続きの流れについては家庭裁判所までお尋ねください。検討の結果、後見人の加山さんは後見制度支援信託を利用することになりました。その後の加山さんの様子を見てみましょう。家庭裁判所に1回目の報告からもうすぐ1年ですね。今月末提出期限だった報告書と必要書類用意してきました。よろしくお願いします。拝見しますね。加山さんもだいぶ後見人としての事務に慣れてきたようですね。報告書などは一旦お預かりして内容を確認します。問題がなければ私から家庭裁判所に報告しておきますね。よろしくお願いします。はい。後見人は家庭裁判所に対して
どのようなことを報告する必要があるのでしょうか。後見人は原則として1年に1回定められた時期に家庭裁判所へ後見事務について報告しなければなりません。これを定期報告と言います。この報告は家庭裁判所から特に連絡がなくても自主的に行う必要があります。定期報告の際には原則として後見事務報告書、財産目録、そして預貯金通帳のコピーを提出します。後見事務報告書や財産目録は家庭裁判所が用意している書式を使用します。後見事務報告書にはご本人の生活や財産の状況、またご本人のために行った後見事務の内容などを記載します。財産目録にはご本人の預貯金額や不動産などの財産の状況を記載します。後見監督人が選任されている場合には後見人は後見監督人を通じて家庭裁判所への報告を行うことになりますので、後見監督人が指示する時期・方法により後見監督人から求められた報告書などを後見監督人に提出してください。後見監督人がその内容を確認した上で定められた時期に家庭裁判所へ報告します。また家庭裁判所への報告のためのもの以外にも後見監督人から後見事務について1年よりも短い間隔で報告などを求められることがありますので、後見監督人の指示に従ってください。家庭裁判所は提出された報告書をもとに後見事務の状況を確認し、不明な点があった場合には後見人や後見監督人に電話や書面で確認します。場合によっては後見人に家庭裁判所までお越しいただくこともあります。なお後見人やご本人の氏名、住所などに変更が生じた場合やご本人の財産額に大きな変動があった場合には定期報告の時期を待たず速やかに家庭裁判所や後見監督人に報告してください。特に氏名や住所に変更があった場合には家庭裁判所や後見監督人に報告するとともに法務局に変更の登記申請をしていただく必要があります。加山さんは後見事務を熱心に行っていますが、後見人の報酬についてはどうなっているのでしょうか。姉ちゃん、お父さんの財産から手当みたいにお金もらってもいいんじゃない。後見人として責任持ってやってるし、いろいろ手続きとかも大変でしょ。まあね。もらっても誰も文句言わないよ。でも私家族だからもらえないんじゃないのかな。後見監督人の吉岡さんに聞いてみようか。後見人が家族だから報酬を受け取れないということはありません。手続きとしては家庭裁判所に報酬を求める申し立てをする必要があります。わかりました。報酬を受け取るかどうか今後考えてみたいと思います。ありがとうございました。だって後見人が家族であっても報酬を受け取ることができるんですね。ご本人との関係性にかかわらず、後見人は後見事務の対価としてご本人の財産から報酬を受け取ることができますが、その場合は家庭裁判所に報酬を求める申し立てをする必要があります。申し立てがあった場合、
家庭裁判所は後見人の事務の内容などを考慮して報酬額を決定します。家庭裁判所の決定後、後見人はご本人の財産から報酬を受け取ることができます。後見人がこの申し立てをせずに自らの判断でご本人の財産から報酬を受け取ることはできませんので、ご注意ください。また後見監督人が選任されている場合にも同様に家庭裁判所に報酬を求める申し立てをすることができます。家庭裁判所の決定後、後見人が後見監督人に対してご本人の財産から報酬を支払う必要があります。後見人の事務は、これはいつまで続ければいいのでしょうか。後見人の事務は通常ご本人が後見制度を利用する必要がなくなるまで、すなわちご本人が病気などから回復して判断能力を取り戻すか、お亡くなりになるまで続きます。申し立てのきっかけとなった当初の目的を果たせば終わりになるわけではありません。もし後見人自身が病気などになって後見人の事務が十分にできなくなった場合はどうなりますか。後見人が後見事務を続けることができなくなった場合は、家庭裁判所に辞任の許可を求める申し立てをしていただく必要があります。家庭裁判所は正当な理由があると判断した場合は辞任を許可し、ご本人のために新たな後見人を選任します。したがって後見人ご自身の判断だけで辞めることはできません。後見人が辞任できる正当な理由としては、例えば後見人が重い病気になった場合や後見事務の負担が重くなった場合などが考えられますが、最終的には家庭裁判所で判断されることになります。では後見監督人が選任されている場合、後見監督人は後見人の任期中ずっと監督を続けるのでしょうか。加山さんが後見人に選任されてから2年余りが経過したところで、後見人の加山さんと後見監督人の吉岡さんが今後について話をしています。加山さんは後見事務を適切に行えるようになりましたし、いろいろな機関とも連携を取れるようになりましたね。先日確認した報告書の内容も問題ありませんでした。これからは私が監督しなくても加山さんであればお一人で後見人をやっていけると思います。その旨家庭裁判所に報告して、私は後見監督人を辞任する申し立てをしたいと思っていますが、よろしいでしょうか。いろいろお世話になりました。一人だとまだ少し不安がありますが、吉岡さんのアドバイスのおかげで証券や株式の管理方法も理解しましたし、福祉機関の皆様からもアドバイスいただけますし、これならやっていけそうです。加山さんはお父さんの様子もよく見ておられますし、収支の管理もしっかりできているので、定期的に家庭裁判所に報告することさえ欠かさなければ特に問題はないと思います。何か困ったことがあっても加山さんであれば福祉機関に相談するなど適切な対応ができるはずです。後見監督人の吉岡さんは、後見人の加山さんが一人で適切に後見人としての事務を行うことができるようになりましたので辞任するようですね。はい、ドラマでは後見人がさまざまな後見事務を適切に行うことができるようになったことから、後見監督人が辞任許可を申し立てるということでした。後見監督人が辞任するためには家庭裁判所の許可が必要という点については後見人と同様です。家庭裁判所は後見人が後見制度支援信託や後見制度支援預貯金を利用したことや、後見人が
貢献事務を適切に行えるようになったことなどの事情を考慮し、貢献監督人による監督が必要なくなったと判断した場合に辞任を許可します。貢献監督人の吉岡さんの辞任の申し立てが許可された後、加山さんが一人で貢献事務を行うようになって数年が経ち、ご本人の池田さんがお亡くなりになったようです。父の葬儀などを終え、後継人として必要な事務手続きを始めようと思い、まず家庭裁判所に電話しました。先日父が亡くなりました。葬儀などでバタバタしてたんですけども、落ち着いてきたので連絡しました。そうですか。お忙しい中ご連絡いただきありがとうございます。後継人としての事務ももう終わるんですよね。何かやらなければならないことはありますか？はい、ご説明させていただきます。まずはですね、ご本人がお亡くなりになった場合は、後見人は具体的にどのようなことをすればいいのでしょうか？後見人は速やかに家庭裁判所に連絡し、原則として2ヶ月以内に管理していた財産の収支を計算した上、ご本人の財産を相続人に引き渡してください。また遺産分割のトラブルを避けるため、相続人に財産目録を渡すことも考えられます。後見人の事務は本人の死亡により終了となりますが、医療費や公共料金の支払いなど一部の事務については後見人であった方が行うことができる場合があります。ただし支払いのために預貯金口座から払い戻しを受けることなど、一定の行為については家庭裁判所の許可が必要になりますので、ご注意ください。私は管理していた父の財産状況を確認し、父の相続人の一人である弟に財産目録を渡しました。また家庭裁判所には父の死亡診断書のコピーなどを添付した上で、後見事務終了の報告をしました。さらに法務局に後見終了の登記申請もして、後見人としての事務を終えました。家庭裁判所の指示に従って、指示された期限までに家庭裁判所に対し、ご本人の死亡を証明する書類の提出や後見事務終了の報告をしてください。その他法務局に後見終了の登記の申請をしてください。加山さん、後見人の役目本当にお疲れ様でした。きっとご本人も感謝されていると思います。例えばご本人が介護施設に入居する資金の準備などで、ご本人が住む不動産の売却などが必要となる場合はどうすればいいんでしょうか？ご本人が住むために所有する不動産の売却などを行う必要がある場合には、ご本人の心や体に与える影響が大きいことなどから、家庭裁判所の許可を得る必要があります。後見監督人が選任されている場合には、後見監督人の同意を得る必要もあります。ご本人が住むために所有する不動産には、ご本人が現在住居として使用している不動産のほか、将来的に居住する可能性のある不動産も含まれます。例えば入院前にご本人が居住していた不動産などがこれにあたります。
また売却する場合だけでなく、取り壊す場合や借りていた家の契約を解除する場合なども家庭裁判所の許可が必要となりますのでご注意ください。許可を得ずに売却などの処分行為をした場合、その効力が生じないことになります。ここでは補佐人の事務と責任について後見人と異なる点を中心にご説明します。私は村上義雄の兄の大吾です。精神障害がある義雄の補佐人になりました。弟とは別々に暮らしているのですが、先日弟と話をした際に、弟の友人が事業資金として金融機関から借りた2000万円について私の同意を得ずに連帯保証契約を締結していたことが分かりました。弟に支払えるお金はありません。弟は友人から契約書に名前を書いてほしいと何度も言われ、断りきれずに契約をしてしまったようです。私が弟に連帯保証人の意味を分かりやすく説明したところ、弟は保証人を辞めたいと言い出しました。私は補佐人としてこの契約を取り消したいのですが。弟の義雄さんが2000万円の連帯保証人になってしまって、補佐人である大吾さんは困っているようです。この場合、補佐人はどんなことができるんでしょうか。補佐は判断能力が著しく不十分である方を対象とする制度です。ご本人がお金を借りたり遺産分割をするなどの法律で定められた行為について、補佐人に同意する権限が与えられます。ご本人が補佐人の同意を得ずに借金など法律で定められた行為を行った場合、補佐人はこれを取り消すことができます。そうですか。そうであれば連帯保証契約を取り消すことができるんですね。それから、実は弟は補佐開始後に交通事故に遭い入院することになってしまったんですが、その際保険金を受け取っていません。代わりに私が手続きしたいのですが、何か方法はありますか。補佐人がご本人を代理して契約など特定の法律行為を行う必要があるときは、ご本人や補佐人など一定の範囲の方の申し立てにより必要な代理権が家庭裁判所から与えられる場合があります。例えばご本人が保険金を請求したいときに、ご本人から家庭裁判所に対して補佐人に保険金の受領に関する代理権を与えるよう申し立てがされ、これが認められれば補佐人がご本人に代わって保険金の請求をすることができます。ただし、ご本人以外の方、例えば補佐人が家庭裁判所に申し立てをした場合には、代理権を与えることについてご本人が同意する必要があります。ご本人以外の方が代理権を与えるよう家庭裁判所に申し立てをした場合には、必ずご本人の同意が必要となるというのがポイントなんですね。なお、補佐人に代理権が与えられているか否かにかかわらず、補佐人は後見人と同様に家庭裁判所に対して補佐事務の状況を決められた時期に報告し、家庭裁判所から必要に応じて指示を受けます。また、補佐人がご本人の財産を管理している場合に、これを自分のために使うなどしてご本人に損害を与えた場合には、補佐人を解任されるだけでなく、損害を賠償する民事上の責任を問われたり、業務上横領罪などの刑事上の責任を問われたりすることがある点も後見人と同様です。ここでは補助人の事務と責任について
後見人・補佐人と異なる点を中心にご説明します。私は佐久間恵美の母の明美です。知的障害のある恵美の補助人をしており、家庭裁判所から20万円を超える商品の購入について、補助人である私の同意を得る必要がある旨の審判を得ています。娘とは別々に暮らしているのですが、先日娘が私の同意なく訪問販売で高額な羽毛布団を購入する契約を締結していたことが分かりました。クーリングオフできる期間はすでに過ぎてますが、私はこの契約を取り消した方がいいと思っています。娘に代金を支払えるお金はありませんし、その布団を使う予定もありません。娘も今となっては契約をなかったことにしたいと言っています。娘の恵美さんが高額の羽毛布団を使う予定もないのに購入してしまいました。この場合、補助人の明美さんはどんなことができるのでしょうか。補助はご本人の判断能力が不十分であるものの、後見や補佐を利用する程度には至っていない方を対象とする制度です。家庭裁判所はご本人や補助人など一定の範囲の方の申し立てにより、特定の行為について補助人に同意権を与えることができます。例えばご本人が借金をすることに関して補助人に同意権が与えられた場合、補助人はご本人が補助人の同意を得ずにした借金を取り消すことができます。なお、ご本人以外の方が補助人に同意権を付与するよう申し立てた場合には、同意権を与えることについてご本人が同意する必要があります。早速取り消しの手続きを取りたいと思います。あ、それから今度は娘からこんな相談があったんです。お父さんから相続した株を売りたいんだけど、私やり方がよくわからないの。お母さん、代わりにやってもらえないかな。私が代わって手続きをしたいのですが、何か方法はありますか。補佐人の場合と同様、家庭裁判所はご本人や補助人など一定の範囲の方の申し立てにより、補助人に代理権を与えることができます。例えばご本人が株式を売却したいときに、ご本人から家庭裁判所に対して補助人に株式の売買に関する代理権を与えるよう申し立てがされ、これが認められれば補助人がご本人に代わって株式の売却を行うことができます。ただし、ご本人以外の方、例えば補助人が家庭裁判所に申し立てをした場合には、代理権を与えることについてご本人が同意する必要があることも補佐人の場合と同様です。ご本人以外の方が代理権や同意権を与えるよう家庭裁判所に申し立てをした場合には、必ずご本人の同意が必要となるということがポイントなんですね。補助人は後見人・補佐人と同様に、家庭裁判所に対して補助事務の状況を決められた時期に報告し、家庭裁判所から必要に応じて指示を受けます。補助人がご本人の財産を管理している場合に、これを自分のために使うなどしてご本人に損害を与えた場合には、補助人を解任されるだけではなく、損害を賠償する民事上の責任を問われたり、業務上横領罪などの刑事上の責任を問われたりすることがある点も後見人・補佐人と同様です。後見人・補佐人・補助人はご本人の判断能力によって家庭裁判所から与えられる法的な権限は少しずつ変わってきます。しかし、ご本人のために行う事務と責任は変わりません。皆さん、成年後見制度を正しく理解することは、
私たち自身の老後や未来と向き合うことでもあるのです。